なんならあれも意味ある聞いたで、おじさんのくしゃみがバカでかい理由が。何それ、理由何があるの？調べて。はい、調べます。ポ GPT。おじさんのくしゃみが大きい理由を来たよ。おじさんのくしゃみが大きいのは加齢による喉呼吸筋の筋力低下で息の勢いを制御できない、恥ずかしさの感覚停止そして男性特有の大きな肺活量や体格が影響していますだそうです。お前意味あったんや。恥ずかしさの感覚停止。もうなくなったよおじさんは恥ずかしいが。ちょっと悪口寄りじゃないか。